こんにちは。チベットテレビのテスモです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は来世徳台湾新総統の就任を祝福されました。ダライラマ法王はダラムサラでマハからの加護をお授けになりました。海外からの経営者、日本からの要人、インド政府関係者がダライラマ法王に謁見しました。ヒマチャルパディ州の学校で社会的、情動的、倫理的学習、いわゆるシーラーニングを実施する予定です。アメリカ議会上院でチベット解決法が可決され、中央チベット政権が全会一致の支持を表賛しました。ペンバツニ主席大臣はフランス上院議員から温かい歓迎を受け、ヨーロッパ訪問を終了しました。中央チベット政権内務省はダラムサラでチベット協同組合会議を開催しました。中央チベット政権代表団は台湾の総統就任式と台湾チベット議員連盟の再結成式典に出席しました。タラムトマ大臣はラダックでの学校訪問を終了しました。中央チベット政権は中国政府に対しパンチンラマ11世に関する検証可能な情報の公開を要求しました。チベット博物館は2024年国際博物館の日を記念し、臨時展示会を開催しました。ダライラマ法王は今週火曜日、台湾の総統に就任した来世徳新総統に温かい祝辞を送りました。法王は書簡の中で台湾の民主主義がしっかりと根付いていることは素晴らしいことであり、台湾の人々は栄えある強固な民主主義を発展させただけでなく、豊かな文化的伝統を守ると同時に大きな繁栄も達成したと述べられました。法は最後に台湾の人々の希望と願望を実現するために立ちはだかる課題に対処する上での成功を記念され、締めくくられました。ダライラマ法王は先週の土曜日、カルリンポチェの要請により、ダラムサラのチベット寺院でマハからの祝福をお授けになりました。法王はインドへ亡命する前に、ヌブリンカ宮殿のマハカラの礼拝堂を訪れた経験を語り、マハカラとの交流、そこでのマハカラとの対話と祈りに対する前向きな姿勢がチベット問題の解決を示唆していると感じたことを振り返りました。法王は続いて、亡命して以来、6本の腕を持つマハカラにより、ずっと見守られながら教えを授けられているように感じていると語られました。今週月曜日、ダライラマ法王のダラムサラのご自宅で、ベトナム、韓国、タイ、マレーシア、アメリカ、モンゴルからの経営者とディプカル宗教財団のグループが法に謁見しました。今週水曜日、ダライラマ法王は大阪の政府学園の平岡弘明副校長と元国会議員で日本チベット国会議員連盟事務局長の長尾隆氏の日本の訪問団と面会され交流されました。その際、ダライラマ法王日本代表部事務所代表のアリア・ツワンゲブ博士も同行しました。また代表団は中央チベット政権の所在地も訪問しました。ダライラマ法王は今週木曜日、ヒマチャルプラディッシュのスクビンダルシンスク州首相と会見されました。また今週水曜日、ピラマルグループの会長アジャイ・ピラマル氏とヒマチャルプラディッシュの文部省代表のラジェシャマ氏が法のダラムサラのご自宅にて法に謁見しました。この謁見には、シーラーニングプログラムの母体である施策科学と慈悲に基づく倫理センターの事務局長、ゲシ・ロプサンテンジーネギ氏も同席しました。ヒマチャルプラディッシュの公立学校では、シーラーニングの社会的、情動的、倫理的学習をカリキュラムに組み込む予定です。今週水曜日、ダライラマ法王の前で、ヒマチャルプラディッシュの文部省とピラマル財団との間で意向表が証明されました。州のプロジェクトディレクターを務める IFS のラジェシャマ氏がヒマチャルプラディッシュ教育省を代表してこの提携に参加しました。
この取り組みは C ラーニングをカリキュラムに統合することによって、生徒の社会的、情動的、倫理的能力を高めることにより、生徒の人間的な成長に焦点を当てることを目的としており、この統合はヒマチャルプラディッシュ州の生徒の教育経験と全体的な幸福を向上させるという公約を反映しています。ダライラマ法王は互いに対する真の関心と世界の福祉に対する連帯責任を持つ人間社会を構想し、70億の人類は幸福になりたい、苦しみたくないという点では完全に平等であり、共に協力することで私たち自身と私たちの共同体のために利益を得ることができるという視点に基づいた教育改革を提案されました。このご提案に向けて法王は慈悲、人間の尊厳、共感、温かい心、他者への純粋な心という価値を繁栄と進歩という私たちの未来の展望の中にしっかり取り入れるという普遍的な世俗的倫理の考えを作り出されました。長年にわたり法王はインド、北米、ヨーロッパの数多くの大学や学校で世俗倫理のカリキュラムの導入を執り行う中で、人間の知性とともに愛と慈悲を育むことが人間の繁栄への鍵であるとご指摘なさってきました。アメリカ議会上院は今週木曜日、共闘派のチベット中国紛争解決促進法を全会一致で可決しました。超チベット政権のペンパツィン主席大臣はチベット人を代表してアメリカの議員たちの行動を評価し、この法案が早期に法律となることへの期待を表明しました。We have proven that if we all work together, we can get things done. So let's wait for getting the bill on the president's desk and to be signed it into law. So this, of course, will be a new tool in our hands, and now the Tibetan advocates around the world will have to think about how, considering the political situation in your own country and the political system, how it works, whether we can have laws or resolutions or statements coming from legislators and governments in aligning with how we are proceeding on focusing on the historical status of Tibet as an independent country, and acknowledge leadership of all those within the Congress and the staffers who have worked tirelessly to get it to this point. So thank you all so very much. Thank you. チベット中国紛争解決促進法は昨年11月にアメリカ議会下院の外交委員会を通過し、2024年2月、共闘派の圧倒的支持を得て、アメリカ議会下院で同法案が可決されました。チベット解決法としても知られるこの法案は、チベット指導者との対話を通じて、長年のチベットと中国の紛争を解決するよう、中国政府に促す取り組みを強化するものです。中央チベット政権のペンパチン主席大臣は今週初めヨーロッパ各国をめぐる公式訪問を終えました。ヨーロッパ4カ国訪問中、主席大臣は国会議員、政府高官、政策に影響を与えた人々、学者、メディア関係者やチベットの支援者、チベット人コミュニティメンバーなどの関係者と交流しました。フランス上院訪問では主席大臣はジャクリーヌ・ユスタシュ・ブルーノ氏を含む上院議員らに温かく迎えられました。主席大臣はフランスと国際社会に対し、チベット人、ウイグル人、香港人、中国の民主化運動を中国国内の前向きな変化を推進する仲間として認識するよう促しました。主席大臣はマクロン大統領が主席大臣との会談を決定したことを中国の影響力に抵抗する大胆な姿勢とみなして評価し、他の欧州諸国もフランスの後に続くよう促しました。主席大臣はまたチベットが直面する差し迫った問題のいくつかについての議会の取り組みについても議論しました。ダライラマ法王の転生者について純粋に宗教的な問題に対する中国政府の干渉を拒否するアメリカ政府と同様の明確な姿勢を貫くようフランス上院に求めました。上院議員たちはこの提案を熱心に受け止め、特別イベントの計画を確約しました。
パリでは主席大臣は台湾大使のフランスワ・チチュンウー氏、元議員でフランス国会のチベット議員連盟の創設者であるジャン・ミシェル・ベロジェ氏、チベットの長年の友人であるマルセル・ルー氏、ユニオン仏教フランスの共同会長であるラマ・ジメティレ・ギャト氏、アントニー・ブセマル氏とも会談しました。また、主席大臣はパリコーディネーター事務所を訪れ、パリを拠点とするチベット人支援団体と面会しました。チベット亡命政権の内務省は今週の水曜日にダラムサラで3日間の会議を開催するため、チベット人集落の担当官及び協同組合の代表者を招集しました。15のチベット協同組合の会長及び秘書、各集落の担当官、ラダック及び南部地域の代表役員と内務省の関連スタッフが集まり、チベット協同組合の展望について話し合いました。ペンパシン主席大臣は若い世代のニーズを満たし、集落の人口を強化するために、集落を変更、改善するための解決策を提案するよう参加者に促しました。また、集落での換金作物の植林や文化観光の促進を呼びかけました。中央チベット政権の代表団として、トマツリン定官副議長、ヌジルマ大臣、チベット国会議員のテンバヤンベ氏とチャシ・トゥンルプ氏、そしてカマチュイン秘書が今週台湾を訪問しました。月曜日、代表団は台湾の第16期総統と副総統の就任祝賀会に出席し、その後、台北で第11期台湾チベット議員連盟の再結成式典に参加しました。このイベントには、台湾入国管理局、外務省、文化省の代表者らが出席しました。代表団はまた、チベット事務所台湾として知られるダレイラマ法王のチベット宗教財団を訪問し、バワケサンギャン前代表と哲学教師であるゲシテンジンナムドゥリンポーチェと交流しました。また、台湾政府高官との公式会談も行われました。晩餐会は台湾チベット議員連盟副議長のハン・スンハン氏が代表団のために主催しました。代表団は台北で開催されたチベットと台湾の人権ネットワーク主催のイベント、ジャシデレ台湾で演説を行いました。また、台湾の立法委員であるハン・スンハン氏とウーハオレン居住も、それぞれ台湾のチベット議員連盟とチベットと台湾のための人権ネットワークを代表して講演しました。トマスリンテカン副議長、ヌジルマ大臣、ジャシルンボジのシキャブリンボチェ住職が、パンチンラマ11世の強制思想29周年において、台湾とチベットのための人権ネットワーク主催の記者会見で演説しました。チベット国会議員のテンバヤンベシーとジャシ・トゥンルプ氏、情報国際関係省のカマチュイン秘書官、バーゲサンギャン前代表も出席しました。中チベット政権文部省のタラムドマチャンラ大臣は、インド国内のチベット学校視察の一環として、ラダックの TCB チベット子ども村の学校への2週間の公式訪問を終えました。大臣は遠隔地であるジャンダンを訪れ、ニュマ、ハンレ、ソムドのチベット子ども村の学校を視察しました。大臣は学校の朝礼に参加し、教室、台所、寮、診療所、職員宿舎、図書館を視察し、生徒や教師と交流しました。大臣は僻地で厳しい環境にもかかわらず、チベットの子どもたちの教育に尽力している教師やスタッフに感謝の意を表しました。さらに大臣はコミュニティゲストハウスやコミュニティホールも訪れ、住民が直面する緊急のニーズや問題に対処するため、地元チベット人議会やキャンプのリーダーたちと話し合い、コミュニティの懸念事項を十分に確認しました。タランドマチャンラ大臣は火曜日、ラダックソナムリンチベット人居住区での第12回 CBSE 試験で95% という優秀な成績を収めたリンチェンカマツォモさんを称える式典に出席しました。大臣はまた、マギューと中州の再定住プロジェクト現場を訪問し、進歩行状を評価し、プロジェクト委員会と会合しました。その後、ラダックのソナムリン居住地内のさまざまな地元機関の長や職員と話し合いを行いました。パンチェンラマ11世の思想から29周年を迎え、中央チベット政権情報国際関係省は、中国によるパンチェンラマの長期にわたる強制思想を非難する声明を発表しました。
この声明は中華人民共和国政府に対し、29年間監禁されているパンチェンラマを直ちに釈放するよう求めています。中央チベット政権のスポークスマンであり、情報国際関係省の追加秘書でもあるテンジン・レクシェ氏は、中国政府に対し、パンチェンラマとその両親、そしてチャドル・リンポチェの健康状態と所在地に関する確実な情報を公開するよう求め、真実が明らかになるまで自由を求める声を上げ続けると強調しました。パンチェンラマ11世である現人主義ニマは1995年のこの日、わずか6歳にして中華人民共和国当局によって拉致されました。当時パンチェンラマはチベット仏教の最高位の宗教指導者の一人として認められていました。ダライラマ法王14世は1995年5月14日に彼をパンチェンラマ11世として公に発表し、正式に実践天人元でイシチネプンゾパルサンポという名前を授けられました。その3日後の5月17日、若きパンチェンラマは両親とタシルンボ寺の住職チャデルリンボチェと共に行方不明となりました。ダライラマ法王の承認にもかかわらず、中国当局は政治的な理由から彼の代わりに別の少年を任命しました。あれから29年が経過しましたが、パンチェンラマとその両親、そしてチャデルリンポチェは依然として行方不明のままです。長年にわたり国際社会、様々な政府、組織、支援者、世界中のチベット人たちは彼らの行方を探すために奔走し、中には国連や中国代表団に直接懸念を表明した人々もいましたが、未だに行方不明のままです。ビリニュースのチベット支援団体のメンバーは同日、中国大使館前で抗議行動を起こしました。抗議者たちは、リトアニアとヨーロッパの政治家たちがチベットの人権問題に注意を払うよう要求しました。中央チベット政権情報国際関係省のチベット博物館は、教育と研究のための博物館というテーマのもと、第47回国際博物館を記念しました。中央チベット政権のスポークスマンであり、情報国際関係省の追加書記であるテンジン・レシェ氏は、開会の挨拶で文化的、教育的充実の基礎として、チベット博物館の重要性と目的を強調し、チベット人の闘争を維持するための道標として、チベット文化と民族アイデンティティを維持する役割を強調しました。チベット博物館は博物館の子どもキットの初公開、博物館を教育と研究の中心地としての重要性についての講演、チベット博物館と近隣の著名なチベット機関の無料ツアー、チベットの世界的な重要性を強調する短編ドキュメンタリーの上映、そして10人の地元アーティストによる特別な展示を行う1日プログラムを企画しました。今週水曜日からチベット博物館では、自己賢治のジョアワティ散歩の電気と題した臨時展示が開催されます。この展示は2024年9月まで続きます。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。